特別な呼びかけ。私に従いたいと思う者は、自分を捨て、自分の十字架を追って、私に従わなければなりません。マタイによる福音書16章24節。主イエス・キリストの愛する友よ、あなた方に平安がありますように。今日の朗読を理解しながら、私は、マタイ伝16章24節のイエスの言葉が、私に従う者になるための呼びかけの形をとった広告だったのではないかと考えました。私に従いたいと思う者はみんな、自分を捨て、自分の十字架を追って、私についてきなさい。イエスの呼びかけは、危険な旅路、十字架の道をイエスと共に歩むようにという人々に向けたものでした。イエスは、苦しみを受け殺されるためにエルサレムへ行くことを弟子たちに告げた後、この呼びかけをされました。何世紀にもわたり、何千人もの人々がイエスの言葉に応えてすべてを捨ててイエスに従ってきました。私は、バハテララジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンスハルト氏を、バハテラ歌詞の美しい年齢の家族、ケシアの賛美に同行して、次のような賛美を掲げるよう招待します。イエスと共に歩みなさい。毎日主と共に歩みなさい。イエスと共に歩みなさい。そしてイエスは永遠に愛の道、悲しみの道、毎日主と共に歩みなさい。愛の道、悲しみの道、そしてイエスは永遠です。おそらく、これまでに書かれた中で最も効果的な広告は、20世紀初頭のロンドンの新聞に掲載された広告でしょう。広告には、危険な旅に出るのは男たちだ、と書かれている。低賃金、極寒の気候、何ヶ月も続く真っ暗、常に迫り来る危険。無事に帰還できるかどうか疑わしい。広告の言葉はサー・アーネスト・シャクルトンによって書かれたものです。彼は有名な南極探検家です。しかし、終わったシャクルトンの探検とは異なり、神の仕事は続いており、この特別な任務には依然としてボランティアが必要です。イエスは、どんな犠牲を払おうとも喜んで使える人々を呼び続けます。あなたと私は、主の呼びかけに応えたでしょうか？アーメン。今日のインスピレーションは、代償も要求もない信仰は無意味だ、ということです。Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Sediakan bagiku, ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri, tak habis-habisnya kasih dan
sepanjang hidupku. Besar setiamu di sepanjang hidupku. Besar setiamu, besar